にちは、インターン生の清水です。サバゲーと聞くと皆さんはどんなものをイメージするでしょうか。カンコレなどの影響もあり、ミリタリーブームが再燃する中、サバゲーにも興味を持たれる方は多いと思います。今回はそんなサバゲーについて知りたい人のために紹介していきたいと思います。そもそもサバゲーとはどういうものなのか、サバゲーとはどういうものなのかという疑問があると思われます。サバゲーとは法律で定められた空気銃のエアガンを使って BB 弾を撃ち相手に当てるというものが基本です。 BB 弾が当たることで被弾したこととなり、そのプレイヤーはゲームから脱落してしまいます。さらにフラッグ戦やストック制であったりすることでルールは変わっていきます。しかし最初は細かいことを気にせず、基本は打たれたら終わりだと考えておけば大丈夫です。では実際どこでどうやってやるのか、実際にプレイしたいときはどうすればよいのだろうか。サバゲーはどこでもできるわけではなく、決まった場所でやらなければなりません。街中でやったら警察のお世話になります。まずは近くのサバゲーができる施設を見つけてみることが重要です。見つけたらその施設のウェブサイトにアクセスし、利用料金や用具の貸し出しなど細かいところを見ることで大体の値段がわかると思います。一人の場合でもサバゲーには定例会と呼ばれるものがあります。やりたい人が集まるサークルのようなもので参加することで、よりサバゲーについてわかるかと思います。次に気をつけることを話したいと思います。サバゲーは面白いものでありますが、人に BB 弾を当てるゲームでもあるので注意が必要です。はじめに自分の服装です。服装は長袖長ズボンにし、 BB 弾が当たってもある程度軽減できるようにしてください。また目に当たると非常に危険なので、ゴーグル着用が必ず必要です。ゴーグルはサバゲー用品やスキーなどのしっかりとしたものを使うことをお勧めします。次に大事なのはルールを守ることです。サバゲー施設にはそれぞれルールが設けられているところが多く、守らないと出禁になってしまうことも多いです。人とやるゲームなので、スポーツと同じくルールを守ってお互いが楽しくプレイできるように心がけましょう。最後にその他重要なことをお知らせします。1、屋外サバゲー施設は駅から離れていることも多く、タクシー代なども考えておくことが重要になります。しかし屋内施設は駅が近いこともあるので、屋内施設でよければそちらを考えることもできます。2番、打たれてもプレイし続けることをゾンビ行為と言います。ゾンビは絶対にやめてください。嫌われるプレイでありルール違反でもあるので、打たれたら素直に打たれたと宣言しましょう。3、人のエアガンなどにも興味を持つかもしれませんが、一言言ってから見たり触ったりしましょう。エアガンは非常に高価なものです。トラブルを避けるためにもコミュニケーションを取ることが大切になってきます。皆さんもルールを守ってぜひサバゲーにチャレンジしてみてください。次回は中級編です。